ここからのコロナについても少しお話を伺っていきたいと思います、はい。先ほども少しコロナの話が出たんですけれども、はい、コロナによって気づかされたこと何かありますか？コロナによって気づかされたことは休むことがストレスだったということですね。やっぱりお料理作りたかったので、毎日一応お店には出てきて仕事しようと思ってました。ちなみにお店はどれくらいの期間お休みにされましたか？実は休んでなくてですね、まあ、3、4日は何したらいいか分からなかったんで、緊急事態宣言後ですね、その後3、4日は何したらいいか分からなかったんですけど、その後自分のできることを考えて、卵焼きの発想とお弁当の発想なんかを始めたんですけれども、だから結局休まなかった。営業というよりは、コロナの中でもできることを、すぐに立て直して、されたってこと。もう手書きでハガキを書いて、もしよかったらご注文くださいというお手紙をお客様に出しました。何通ぐらい書かれたんですか？50通ぐらいしか書かなかったんですけど、顧客のお客様に、いつもいらっしゃるくださってる方たちにお知らせして、もうそしたらすぐに皆さん卵焼きなのでご注文いただいて、そこからもうずっとしばらくまたまたと忙しくしてました。もともとのこの営業っていう形は、業務の中ではいかがでしたか？もうお客様の数が1日1組だったら営業してもいいかなと思ったので、窓を開けて、東京都の条例というか、お知らせに従って、それに対応してということになったので、1日1組ぐらいのお客様で営業、あともう消毒とか、それから全部気を配って始めましたね。お客様の数を予約数で減らして、ずっとこう営業は変わらず、なのでもう1日本当1組入ればいいところでしたね。全くお客様入らない人もたくさんいましたし、逆に実際にお客様の反応はいかがでしたか？お客様の反応はどうなんでしょうね。一組しかご用意しませんということをこちらから電話でお伝えしてたので、割と安心して来てくださったと思います。ありがとうございます、それではコロナによって気づかされたことはありますか？仕事をやらないことがとてもストレスでした。ありがとうございます、続いてもコロナについてなんですが、先ほど少し患者さんの話を出たんですけれども、改めてコロナ禍で新しい働き方、また収入源などを始められましたか？お弁当を販売したりしました。お弁当と、卵焼き、発送、それはコロナが落ち着いた後も継続されていきますか？もちろん今でも続いてます。これはコロナじゃなかったら取り組まなかったと。そうですね、割となんかお弁当は昔から好きで、作ったりはしてたんですけれども、こういうなんていうの、ちゃんとした形、ご満足いただける形に持っていくのはやっぱりこのコロナがきっかけで、できましたし、あと数を随分こなしたので、だいぶ手順も良くなって、この後引き続き、継続されていくということで、それはもうご注文があればご用意するようにします。ありがとうございます。